まあ、本とかね、雑誌を長らくプロデュースし続けてこられている PHP 研究所の吉村さん、お迎えしての対談後編。まあ、後編といいますか、前編の方で、最後の方でですね、まあ、ここずっと前編の方では、自分たちが作り上げた、まあ、ここでは本ですけれども、商品やサービスがお客さんの行動につながるようにっていう話があり、そこをすごく意識して作り込んで、まあ、それこそがしかしビジネスの本質で、お客さんが買いたいものは本ではなく、その本を買って読むことによって自分の人生がどう変わるかってことだから、それはすごく理にかなってるよねって話をしつつ、実はそう思い、いい本を作ると、いやー、なるほどと思うので、故に行動しなくなるというこうパラドックスが起きるって話をちょっとしたいんですけれども。今日はね、その学習の5段階説っていうのをね、話したい。だけど、吉野さんはさ、あの前編の方でも、まさにその行動を意識してって雑誌の特集なんかもね、やられて、しかしそれがいい内容だったが、故に行動につながらないなっていうような感覚って持たれたことないですか？ちょっと先生の感覚と合致してか分かんないんですけども、よくもな、まあ、GAFA といいますか、まあ、要はその最先端の企業のでこうやってるよっていう事例を例えば取り上げた時に、まあ、すごいねと、だけどうちじゃできないよねで終わってしまうってのはすごく思います。なるそういうほ感想を持たど。れがちなんですよね。もたれがちなんだ。いやー、結構それ真理をついてますね。ですね、これ最近私とすごく重要視していて、会員さんにこうことあるごとに説いてることがありましてですね、人というのはこう知るってね、こう本を読んで、なるほど、ガーファーがこれだけ強大になってるのはこういうことやってるからなのかとこう知るとするじゃないですか。で、知った時に、今の吉村さんの話も重ねると、知ったら思考がね、ポンと2つに分かれて、知ったで、それが自分もできるようなことが書いてあると、知ったイコールできるになるか、頭が。それから GAFA でも GAFA だからな、で知ったイコールできないになるか、割とね、ここに問題があると思ってんの、でも分かります、分かりすます。ごく。で、私たちは前編でも語り合ったように、やっぱり例えば本で、私たち本を作ってる立場としては、本を読んでいただく、本を出すということは、その本がきっかけになって行動を始めてほしいと思ってんだね。もう前編ですごく吉間さんがおっしゃって、そしたらその通りであると。しかしこう矛盾してしまう。で、ここがまた一つ考えなければならないところだし、この件についてはこの私のチャンネルをご覧になっているあなたには、これはね、非常に頭に入れといてほしいことなんですよ。これ人間のね、脳の癖だなと最近思ってるんです。もう一回言いますよ、これ大事なことなんで。その脳の癖っていうのは、なんか知りますと、で知ったものがそのできそうなことで、まあ、分かりやすく書いてあってね、なるほどと思うと、できた気になっちゃう。もしくは、なるほどとは思ったんだけど、ガーファーかーとか思って、できないなになっちゃう。これはね、どっちも誤り。確かにそうですね。どっちも誤りだということをね、知ってほしい。でも、これがね、とても多いということを最近分かりました、研究によって。とある研究によって。そういうことかっていう。ですからね、何が言いたいかというと、本来人が知らなかったことを知るという瞬間、この知るという段階はできるという段階ではないんですよ、あらゆることが。なんだけども、まあ、例えばね、これが自動車運転したことない人が自動車の運転を知ると、あ、こうやって運転するんだ自動車って、その瞬間にできるとは思わないですよね。かといって自分ができないとも思わないって良さがある。だけど、ことこういうものはね、マーケティングとかビジネスとか、ちょっと危険。これ車の運転と一緒なんです、結論から。今結論を一つ言うと、別にビジネスもマーケティングもワクワク系も車の運転と一緒、自転車を乗れるようになることと一緒。これは専門的には実践値と呼ばれているものなので、同じで、車の運転を初めて知って、まあ、皆さん教習所行かれた方多いと思うんだけど、教習所で見て、よし、俺も今できるとは思わないじゃないですか、誰でも。ね、だけど、これからできるようになると確信してるよね。同じように読んでくれと言いたい。
だけどそうならないんだよね。そうですね。こと、ことこういうものに関しては。でもなんかそ今の話聞いてつくづく思ったんですけど、結構これビジネス書作ってる人間としてはじくじたる思いあるんですけども、ビジネス書よいっぱい読んでる人って仕事できない人多いよねみたいな。なんか言っちゃって大丈夫ですかみたいなことを今言いましたね。ですね、風評被害があるんですよ。風評被害が、これは多分真一面の真実で、確かにもう読め本当にその読むだけなんですよね。読んで読んで頭に入れて分かった気になってるけど実践しないっていう人が、いやー、やっぱある一定数いらっしゃるんで、これね多いと思う。これはもうね、なんかパラドキシカルですけども、本当にこれ最大の危機だと思うんですよね。そうです。この風評被害を私はどうやっても取り払いたいんですよね。あ、実際確かにその本当に知識としてだけビジネス書を読む方っていうのは、まあ、そうなってしまう可能性はあると思うんですよね。でビジネス書を読んでることが自分のその能力のアップにつながっているとその人は思ってしまうので、それでもういいと、自分ができるビジネスマンだと思い込んでしまうと。あ、でもそうじゃなくて、先生おっしゃるようにそれを読んだら、極論したらもう量なんか読まなくてよくて、本当に結構いろんな方にお話聞きますと、バイブル的な一冊を何十回も何百回も読んでると。ああ、うちの会員さんでもね、私が言うと口あばったりですけど、ありますね、私の本とかもうクタクタとか、ね、はい、グニャグニャとかね。多読でなくていいので、ある本をからどんだけ実践につなげたかが大事であって、あ、まあ、もちろん多読である方が我々出版業界はありがたいんですけども、本当に読んだだけで終わってしまって人は多いっていうか、まあ、多くは私ないと思うんですけど、やっぱりある一定数いらっしゃるっていう。そしてその人たちがちょっとその、まあ、残念なことにちょっと嘲笑の対象になってしまっている。極めて重要なことを今おっしゃっていて、知るということは今全く否定してないんですよ。全てのこの学習の5段階説をとっても、まあ、最終的にはそのできるようになるし、それがもっと自然にしているっていう状態になるんだけど、ここがもう仕事できるみたいな状態ですよね。なるから、それは知るから始まるんですよ。だから知るということは、もう否定しないどころか、知るがなければできるはないのでいいんですよ。これもちろんいいんだけども、ここにね、次のステップに行くところに巨大な断層がある。最近の私の考えとしては、それは次のステップは、じゃあ自分もやってみるってところなんですよ。ここに行かないんですね、みんな。これが大問題だということを改めて今思う。だからもちろん私たち、私も吉村さんも、じゃあせっかく読んでくださった方にやってみるってところにまで行ってもらうためにどうしたらいいか、今いろいろね、お互いにも考えていて、これからもちょっとまずこの本をだけでもまだまだたくさんの人に読んでもらえなきゃいけないし、読んでくれた人を次のステップにね、どうしていくかって話を今しきりに2人でしてるので、これからもね、ちょっといろいろ皆さんも参加してもらいたいというふうに思うんだけども、まずここなんですよ。そうですね、おっしゃって、やってみる、はい、それからもう一つ、これだけではまだ断層を超えきれなくて、やってみるからできるの前に分かるがあるんですよ。分かるとだいぶできるに近いんだけど、やってみるを繰り返さないと分かるにいかないんですよ。でこのあたりが断層ね。一回やっただけで分かったつもりにはならないわけなんで、ならない方がいいんですよ。ましてややってもいないのに分かったつもりになっちゃダメで、ましてやできるつもりになっちゃダメなんだけど、なってるんだよね、割と。でもそれはなんか分かるような気がしますね。もう非常に、だから、まあ、危険、これをご覧になっている方は、これはちょっと本当に自問自答してもらいたいし、やっぱりこれであなたのポテンシャルを、あなたの本来あるべき未来をつかみ損ねる可能性があるので、このことに気がつくことによってつかんでいただきたいと思うし、出版されている吉村さんとしてはじくじたるものがあると思うんだけども、これは危険な状態なんですが、人間って基本こういうふうになっちゃうんだと思ったね。そうですね、人間の脳の癖ではないかな、だからそういう人がダメな人って言ってるんじゃなくて、多分脳の癖でそうなる、だからさっき言ったように、それが今度はあまりにも自分の、例えば何かやってる営業とかね、店頭で何か販売してるっていう自分の仕事とガーファみたいなもんだと、なんかもうこう隔たりがありすぎていて、ためになったでもできないになるか、そんなこともないんですよ。このガーファがやってることだって人間に対してやってることだから、そうですね、そのガーファがやってることの何か、そのエッセンスを必ず自分の現場で使えるんだよね。
だそういうふうに世界最先端の巨大企業の営みも読み取って、もうそのかけらでもいいから明日やってみたらやっぱり前に進むんですよ。そうおっしゃったですね。だからそれをその読み取っていただけるとありがたいんですけれども、うん、まあ、編集者としてはそのあくまでそのこっちの立場としてちょっとブレイクダウンして提供するっていうことをやっぱり意識して作らなきゃダメだとは言ってますね。ああそうですね、うん、でまあちょっとファーストステップとかよく言ってるんですけども、まあ、GAFA のすごい時代があったと、まあ、到底全部は真似できないけど、でもここの部分だけだったら明日できるよねみたいなものを記事とか本の中に一つでも言えれば、とりあえず1回最初に1段は上がれるじゃないですか。でそういう記事、まあ、残留値に関して言えば、まあ、私がやってた時代ですけどね、まあ、今もそうだと思いますけども、やっぱりそういう全部の記事がそうあるべきだと思うんですよ。なるほど。概念だけを語る記事はもうなるべくなくして、まあ、概念が8割でもいいんですけど、最後にはじゃあ明日ファーストステップどうしようは絶対入れるようにしようねっていうのは、だからこの本もまずは概念に対してそれを実践している事例、そしてそれは実名ってことに吉村さんがこだわられ、そしてじゃあまずやれることは何ですかっていう質問も多かったですからね。そうなんですね。ですから、まあ、非常に散りばめていただいて、顧客リストを作るっていう話とかも、はいはいはい、まあ本当はもちろんそれはあくまでその手段の一つであって本質ではないんですけど、うん、やっぱ入れていただいたのは、うん、やっぱこれを入れないことには何最初やっていいか分かんないだろうなと思ったんで、あえてちょっとやっぱ入れさせていただいたというのがありますね。ちょっとね吉村さんにねお時間ないところ恐縮ですけど、もうちょっとだけお付き合いいただきたいのが、もう一つね、この断層を超えられるこれだったんだっていうちょっと重要なヒントがあるので、先ほどのこうやってみるになかなかいけない、分かるにいけない方々が実はスムーズにいける大きな要素、これだっていうのがあるんですよ。これをちょっとほんの手短に完結編でちょっとお伝えしたいと思うので、もうちょっとだけお付き合いいただければと思います。はい、了解です。